リッキー、チカのレッチ深呼吸、はい、ということで始まりましたね、今日も。なんかね、台風の余波が、はい、ね、ある9月20日、はい、火曜日の6時が過ぎました。今日はね、久しぶりにビアガーデンからのね放送なんですけど、ずっとスタジオだったんだけど、はい、久しぶりに。風やばいですね、なんか寒いですね、ちょっと、うん、だから今日上がってきたら風向きがね、うんうん、いつもと違って北の方から風吹いてるんで、はい、若干肌寒いかなっていう感じですね、うんうん。日差しもだいぶね、こっちスタートした時よりは、B サイトからのこの日差しが、うんうんうん、もうかなり傾いてて、もう、うん、そろそろ、サンセットのね、いい感じの、そうですね、ね、太陽になってきてますね。いやいやいや、もうこの台風16号だったね、なんか気づいたら過ぎ去ってましたね。うん、うん、で、もう僕もね、昨日大阪から帰ってこれるかどうかね、無事お帰りなさい。今日ラジオできるか心配だったんですけどなんとかね、まあ、かなり揺れたんだけど、はい、やっぱりすごいね、今の飛行機って、はい、運転技術もそうだけど、ニキさんオスプレイで帰ってきたんでしょ。そうそうそう、うん、違う違うな、なんで普天間基地で降りるのいやね、うん、ちょっとなんていうかな、オリンピックも終わってパラリンピックもね、はい、無事終わって、うん、なんか台風だけがね、バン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 、そうですね、次から次へと押し寄せてきてんだけど、沖縄はまだ当たってないですもんね、でもまだ、うん、でもこんなにさ、16号、うん、もうだって関東方面に行ってるのに、うん、この風強いじゃん、うん、で今日、まあ、毎朝っていうかね、茶壇の方、はいはい、朝ウォーキングとかするんだけど、へえ、まだまだ波が高いわけよ。荒れてて海が。マジですか。これこんなに余波があるのかなと思って。どうなん、今日の風だったらそうですよね、荒れてますよ ね多分、うんうん。明後日はね、ちょっとクルージングで船も出るんだけど大丈夫かなと思うぐらい。マジですか、聞いてないですよ何ですかそれ、ちょっとさらっと自慢やめてくださいよ。いやいやいや、ちょっとね、たまにはすごいいいな、はい、ということで、ね、今日は久々の B サイトなんですけど、はい、今県内でね、うん、活躍してます美和さんを、ね、はい、お呼びしてます。まあ結構この番組もね、ミュージシャンの方、そうですね、多いですね、ね、出てますけど、うん、またちょっとね、応援したいなっていう上原美和さんが、ね、はい、ゲストですから、ちょっと曲もね持ってきてもらって、うんうんうん、たっぷりと、はい、今日の曲はすべて美和さんの曲で、おお、いいです ね、はい、流していきたいなと思いますね、はい。FM ギナワン、レッツ深呼吸、この番組は、ビアガーデン B サイド、オーシャンビューネーズカフェココレジャーホテル、かくれんぼクラブ、ジミー、4社の提供でお送りいたします。
はい、どうもこんにちこんばんは。はい、こんにちこんばんは。みわさんどうもようこそお越しいただきました。ありがとうございます。乗ってくれた。微妙なまだね、はい、もうすぐこんばんはの時間だけど、そうですね、番組が終わる頃はもう結構ね、はい、薄暗くなってる。そうですね、そういう最近暗くなるのも早いです。微妙なね時間帯ではあるんだけど、はい、今日はもうみわさんのね、いろいろたっぷりとね、はい、なんていうかな、みわさん解剖、はい、まあ僕も本当今日初めましてなんですけど、この番組は解剖の番組なんですか。でね、オープニングで聞いていただいたのが、はい、イントロディーションと、ハッピーハッピーハッピー、うん、この2曲をね、はい、聞いていただきましたけど、はい、このハッピーっていうのはやっぱりあれですか、プロフィールにあるような、はい、ウェディングのそうなんです、ウェディングシンガーも長いことやってて、もうなんか2000組以上はやってると思うんですけど、2000組、はい、やばいですね、はい、すごいね、はい、もう県外海外からいろいろ来てますし、ちょっと今日ねなんかあやかって帰りましょうね。これっていうのは結婚式会場で歌うってことでしょ。そうですね、チャペルで、チャペルで海を見ながら、はい、チャペルで歌います。あ、いいね、すごいいいですね。あ、これは、まあ、その挙式される人から依頼が来るとか、はい、まあ、事務所があって、うん、そちらに依頼が来ていくんですけど、たまにこう指名があると、はい、はい、行ったりもします。はあ、ぜひご指名ください。2000組ってすごいね。はい、やばいですね。2000組ったら4000名ってことだよね。なんか単純ですけど、そうですね、はい。でもすごいですね、かける、だいたい結婚式って、沖縄の結婚式って、うん、平均して300名以上でしょ、はい、300名ぐらいいるんじゃない、うん、はい、その2000組かける、ですね、私が歌うのはだいたい挙式の方ですね。あ、挙式の方、はい、披露宴じゃなくて、あ、挙式の、はい、まあ、それでもね、多くの人が、はい、まあ、挙式でも、うんうん、あるじゃない、平均、平均50、60名は、はい、そうぐらいいますよね、はい、うん、かける2000だからね、多くの人がやっぱり美和さんの歌を聴いて、はい、ハッピーな気持ちに、ね、なって、いいことだ、今幸せにね、はい、送ってる人もいれば、うん、はい、終わり終わり今この話じゃないから。いや今はね別にそれは、はい、恥ずかしいことじゃなくて、まあそうですね、うん、それからいい人生を開ける人もいますし、うんうん、そうそう、はい、さらにね幸せになってだって、はい、美和さんが歌った時もいたんじゃない、はい、初めてじゃない人、あ、そうですよ、2回目3回目の方もいらっしゃいましたし、ですよね、もうなんか、50周年目ぐらいで初めて結婚式を挙げるっていう人もいましたし、うん、こういうのって意外と感動するんだよね、またね、素敵でしたよ。あ、いいな、こういうの味があるしね、はい、歌えるっていいですよね。そうですね、いろいろハプニングもあったりして面白いですけどね、うん、はい、ハプニングってどんなハプニングですか、まあ、花嫁が逃げたとか、それはまだまだないですけど、はい、すごい楽しく、パパとママになって、はい、もう子供、お子さんもいらっしゃって、でも結婚式をしてなかったのでしたいっていう方がいらしたんですけど、はい、そのお二人でお子さんも小学生中学生ぐらいかな、一番下がでも4歳か5歳ぐらいの女の子だったんですね、はい、でそれで二人でこう誓いのキスをしますっていう時になって、はい、一番下の女の子がいやーって言ってこれはいやは見たくないってことですか、わかんない、でパパがなんかママにチュースが嫌だったのか、ママがされるのが嫌だったのか、はい、なんか何が嫌だったのかちょっとわかんないんだけど、いやーってなっちゃって、でも大爆笑でしょ、そうぶっちゃけこれもうぶち壊しですよね。いやぶち壊しっていうか、いやまあ面白いですけど、ちっちゃい女の子だから笑えるじゃん、すごいなんか可愛いなと思って、これもだから面白いっていうかね、はい、なんていう、思い出に残るハプニングでしょ、そうですね、こういうのもね、はい、この子がまた大きくなった時にさ、はい、ね、あんたこんなだったんだよってさ、ビデオとか見せて、ね、何が嫌だったんでしょうね、気になるの、誰も分かんないんだけど、ね、何が嫌だったんだろうっていう、いける、いや子供はね正直だから、
結構ね大変な時ってあるんだよね、うんうん、確かにちょっと話脱線するんだけど、はい、自分の同級生とか知り合いに保母さんとか結構いて、はいはい、あの幼稚園とかでさ、うん、やっぱりこの家でのお父さんお母さんのこととか、うん、バラすんだよね。あのこんな、はいはいはい、あのなんちゅうの空気読めないっていうかもう子供だからさ、うん、ねえこうしてたああしてたとか、うん、いろんな話聞くらしいんだよ、そうなんですよね、お子さんから、うん、もうだからねえあのモアイとか一緒にやってるんだけど、はいはい、この飲みの場でこんなこともあったあんなこともあったって言って、はい、もう大爆笑、はい、その大爆笑したネタを知りたいそうですね、いやちょっとねここではちょっと、うん、いや別にあのこの放送は何でもぶっちゃけ話して大丈夫なんだけどね、あそうなんですね、うん、ねえよくあるのがあのねお父さんとお母さんがプロレスしてるの裸でプロレスしてるの見たとかね、こんなのはよくある話だけど ね、はいはい、ねこれ学校でなんて言われたらねあの父兄さん感じゃないけどこう来た時にさ、うん、やっぱりあってイメージしちゃうらしいんだよね、うん、そうそうしてプロレスそうですよ ね、うん、直視できないよねこれまあ、ね、子供は正直ですね、ということで、うん、あのまあ皆さんのね、もう後でも、うん、後半もまた、ね、PR 宣伝しますけど、はい、なんかまあ、偶然だけど、はい、近々、リサイタルっていうか、はい、ね、ライブがあるってことで、この告知からあ、じゃあ、はい、また、はい、もう今週末なんですけど、9月の24日の土曜日に、那覇市牧市にありますバンターハウスというあのライブハウスで、はい、夜7時オープンで8時スタートでございます。チケットは2000円となっております。はい、で別にあのドリンクをオーダーすればいいんですよね。そうですね、はい、うん、ねえ、今週末の土曜日じゃないですか、はい、もう、あ、そうなんです。 今日21、はい、23、24、あ、22、23、今日20日です。あ、今日20日か、はい、21、22、23、24、はい、あと4日後じゃないですか。ですこれ申し込みの場合は、はい、なんかもうすぐ現地でいいんですかね。そうですね、バンタハウスさんの方にお電話していただいてもいいですし、はい、電話番号言いましょうか、はい、098-863-7967、098-863-7967、こちらにお電話して予約していただいても結構ですし、はい、メールでしたら、miwmiwa7@gmail.com、mewmiwa7@gmail.com に直接メールで、うん、申し込んでいただければ何名、っていうふうに、はい、連絡先とお名前を書いていただければ予約いたします。はい、はい、Facebook でも miwa沖縄で検索していただければ、 Facebook だったらねやりやすいですね。はい、はい、これもローマ字ですね。ミワ沖縄ですね。ミワ沖縄、はい、でフェイスブックで検索ですね。ミワ、はい、ってたくさんいるので、はい、ミワ沖縄で。今回のライブはどんな感じなんですか。これだいたい今回はですね、うん、普段はラウンジで演奏していることが多いんですけど、ホテルの、はい、はい、そうすると洋楽のカバーばっかりになっちゃうんですけど、それもちょっと古いみんなが知ってるような懐かしいポップスナンバーとかが多くなっちゃうんですけど、はい、スタンダード、ジャズスタンダードとか、うん、今回はちょっと来てくださるお客さんが若い子も結構いるので、うん、そういう最近の曲だったりとか、洋楽のカバーだったりとか、うん、あとはオリジナルの曲を、今日はかけていただいたその CD の中の曲も、また今回メンバーが違うので、はいはい、ドラム、ベース、ギターっていう編成でやりますので、はい、またちょっと違った感じで、うん、かっこよくなるかなと思います。うんうん、お、いいね、いいですね、いい感じになりそうだね、ドラムも入ってるし、はい、でまたミヤさん の曲で、はい、いろいろ CM ソングとかもね、 あ、はい、あるみたいで、 A&W の浅田洋編とか、はいはい、ね、お菓子御殿、はいはい、これやっていいんですか、うん、ねえ、いや全然いいですよ。はい、A&W どんな歌ですか。朝だよ、あ、わかるわかる、やばい、テンション上がった。クマさんが出てくるやつね。はい、マジですか。はい、意外とだからみんな知ってる人いっぱいある、あると思うんだよね。そうなんです、私顔はみんな知らないけど声だけは毎日誰、うん、どっかで聞いてるはず。わかる。沖縄森永ミルクで元気とか ね、はい、どうぞ。元気元気元気、あ、わかる。なんで元気
きやばい、なんだろう、めっちゃテンション上がる。はい、お稲荷庵。お稲荷庵。あ、わかる、すごい。お稲荷庵ね、吉田社長のところの。もうガンガン、スポンサー関係なく話してるね。オリオンビールのお中元とかね、わたべウィンディング、沖縄県養鶏業組合、はいはい、県産卵、県産卵ね、まあさ、ね、卵県産卵、まあさってやつですね。やっぱり聞いてもあるんですね。すっごいたくさんあるね。はい、ジャスコ日曜日ひよっこ編、はい、もう泣き人出動ふるさと、はい、ホリデーマーガリン、はい、メセナ予備校、はい、マリエル・オックパリン、もうたくさんいろんなねCM ソング歌っててすごいね、ありがたいことに、ね、でこういうのもこの、はい、今回のライブでも歌うんですよね。これは今回はちょっと分かりません。あまり歌わない、はいはい、歌ってほしいのかな、ね、歌ってほしい。ホリデーマーガリンとかって言われてもね、はい、そうですね。まあワンフレーズとかね、まあ、MC でもしかしたらやるかもしれませんね。いや意外とじゃあまあまあそうですね、知らない人、はい、ライブでもやると喜んでもらえるので、うん、あ、わかるってなりますもんね。そうそう、うん、すごいね、はい、結構エネルギー使いました今ので。自分なんかめっちゃテンション上がりました、うん、あの一瞬。ってことはもうでもこの音楽活動っていうのは、はい、何年ぐらいになるんですか。何年ぐらいになるんでしょうか。もう自分でもよくわかんないんですけど、もう10年以上、20年ぐらい、20年、はい、やってるかもしれませんね。ずっと沖縄で活動されてる、はい、まあ、そうですね。はい、じゃあ昔からあれですか、音楽が好きだったとか。音楽は好きでしたね。歌うことが好きで、はい、そうですね。じゃあもう、まあ、でも最初に歌手になりたいってすごいなんか決意してとかいうわけではなかったんですけど、最初はこのコマーシャルソングとか、その最初はラジオ番組のある企画で、ミュージシャンの方がそのオリジ、なんていうのか、好きな洋楽のカバーをしてお互いこうリメイクしてこう対決するっていうので、そのなんかコーラスをやらないって言われて、はいって。あ、じゃあもうそれがきっかけってことですか。そうなんですよ、最初は、ね、学生だったので、面白そうと思って、でそのまま、はい、一個一個つながっていく感じで今に至るって感じですかね。すごい、でもいいお声かけだったんですね、じゃあこれ ね、うん、そうですね、いいきっかけですね。まあ、20年のね、キリアだったら、はい、結構だよ。ジョニー・ギノワンさんでもう20年経ってないんじゃないかな、はい、そうなんですね。ハートビーツ抜いてね、はいはい、そういうことですね。ジョニー・ギノワンとして、なるほど、生まれて活動したのは、はい、ジョニー・ギノワンさんで活動してどのぐらいから、まあ20年は経ってないんじゃないかなっていう感じなんで。皆さん面白いですよね。でも私もミワになってからはまだそんなに経ってないんです。ソロでライブやるようになってからは。あ、それまではソロじゃなかった、はい、ソロじゃなかったんです。それまではまず最初にフェイス2っていうポップスユニットをやっていて、ちょっとシティポップな感じのデュオでやってまして、キーボードとボーカルっていう感じ、ちょっと打ち込みの音楽でっていうのをやってて、ちょっとクールな感じのユニットをやってたんですね。でその後はアカペラをやりまして、4人ぐらいプラスワンっていうので、その沖縄の民謡をアカペラでカバーして CD を作ったりとか、すごい、はいはい、その時は結構いろいろとこの、鈴木清美さんとかご存知です、はいはいはい、鈴木清美さんのこのステージでオープニングアクトで歌わせてもらったりとか、あとこう多分同じ年か1、2年ちょっとずれてたか分かんないですけど、ピースフルと民謡東西に出たっていうこのアカペラでね。珍しいでしょ、だからアカペラで民謡か。そう、だからそれもすごいいい経験させてもらったなと思って。いいですね、すごい。そうなんです、まあ、いろんなまたコーラスにも参加されてて、はい、夏川りみさんの、はい、これはそのまま読んでね、思い風、思い風。あ、そうですね、そのアルバムの中の1曲で、私は沖縄 の、 県内でレコーディングをコーラスの部分だけしたんですけど、まあ、お囃子とかですね、そういうのをやったりとかですね。
龍神まぶや。あ、龍神まぶやはですね。一番最初のアルバムの中に愛アプリっていう曲があるんですけど、はい、17歳ぐらいの女の子たちのユニットでやるんですけど、はい、そのバックコーラスで入っています。へえ、すごい面白い。だからその時は17歳でやってねって言われたんで17歳の声にしましたけど、すごいな。でもね、ミヤさんの声可愛い声してるから、うん、すごい聞きやすいっていうかね、うん、ありがとうございます。だからやっぱり CM もね、よく使われるんでしょうね。うん、あの事務所に所属してて、はい、ずっと。あ、いえ、あの今個人で活動しています。個人で、はい。あ、美和さんになってからはそうです、そうです。うん、はい、やっぱ違います。個人で動くのと個人の方が楽、まあ、まあ楽ですけど、まあ、自分のやりたいことはできますけど、うん、やっぱ全部自分でやらなくちゃいけないので、うん、その大変って言えば大変ですね、ですね。まあでも20年ね、うん、なさってるんで、はい、ある程度も経験はあるんで、ね、ご自分でいろいろ活動を。そうですね、はい、楽しくやらせてもらってます、うん、最近多いですよね、事務所に所属しないで個人でやってるってね。うん、ね、この間もね来られてた、お二人もそうでしたしね。フィフツエレメンツ、うん、とフィフツエレメンフィフスエレメントエレメンツかな。もう最後が分からないね。この二人もそうでしたしね、うん、結構いらっしゃいますね。まあジョニー・ギノワンさんもそうだし、うん、ああそうですね、うん、ずっと、うん、奥さんがねサポートされて、うん、っていう方多いですね。沖縄は本当にミュージシャンの方たくさんいるし ね、はい、いろんなところでやっぱり、うん、で今ね CM ソング聞いてもはじ、ね、知らなかったじゃない、はいはいはい、うん、だからそういうところで活躍されてるんですよね。うん、すごいな、あらテンション上がったな。ちょっと個人的にすいません、ホリデーマーガリンお願いします。ホリデーマーガリン、はい、あの一番最初の初期のやつなんですけどね、はい、ララランダランダランこれこれ日曜日ララランダランダランダンダいいですね、これこれいい、これだ、うん、これいい、なんか日曜日の朝って感じですよね、これね。いいな。いやいやいや、今リスナーさんでやっぱり、はい、あーあーって結構言ってるんじゃないかな、うん、はい、ね、あると思いますよ。自分でもテンション上がったもん。名前聞いてもえ誰かなっていうか、でも歌ってみたらね、はい、やっぱり、あ、これですか。よかったかな。今なんか隣でゴールデンソフトマーガリンの CM だと思います。めっちゃ通ですよこいつ。もう何でもありでしょ、はい、こっち、はいはいね、はい、話もしょっちゅう脱線するんで気をつけてください。まあこれからね、今今の活動と、はい、うん、あと今後こういうふうにやっていきたいとかっていうのを、うん、そうですね、うん、ちょっとしばらくその CD を出してからミワバンドってバンドで活動してたんですけど、うん、なかなかライブできなくて、また今後も、まあ、今年に1回できるかなっていう感じなんですけど、バンドのライブが、うん、これを来年からもうちょっと増やしていけるといいなっていう感じですね。はい、いろいろこうイベントとかあるじゃないですか、祭りとか、はいはい、ステージ会場とか、はい、もうぜひ呼んでいただきたい、ね、ああいうところもいい、はい、宣伝してもらったらいいですよね。はい、ぜひ、はい、もう CM ソングだけだったら県産品ライブもできますので。やばいですよこれ本当に。いや、ね、ご自分でこう営業とかされてるわけですよね、はい、もう沖縄県で言えば、うん、全県のその観光協会、はい、商工観光課とか、はい、こういったところにやっぱり、はい、あ、行かれてます。あ、営業これまだ行ってないです。あらら、もうすいません、なんかアドバイスもらっちゃった。行きましょう、やっと。じゃあ、はい、そういうところが地元の祭りのね、はい、イベントをこう仕切ってたりするから、はい、観光協会か、はい、商工観光かね、はい、ぜひ行ってください。うちのりくちゃんこういうの得意なんで、はい、そしたらこの各地のね、なんとか祭り、なんとか祭りって、はい、あるじゃない、はい、そこのやっぱりこうイベントに呼ばれるようになるんですよ、はい、うん、こういう時かっこよく見えるんだよね、りくちゃん。やっぱりこのね、はい、ノウハウがあるからさ、うん、うん、
やっぱり遠回りするよりはね、近道、ダイレクト。ありがとうございます。本当に、はい、これからもっと頑張りたいんでよろしくお願いします。はい、いろんなね活動内容と、もうこの内容とか見たら、うん、うっと思って、うん、本当にぜひうちの祭りにとかって感じ、はいはい、ぜひぜひ。そしたらね、そのバンドで、はい、出やすいしね、はい、うんうん、おめでたいですね、ぜひ、うん、やった方がいいですよ、はい、これ沖縄また他府県に比べて年中この祭りだらけじゃない、うん、そうですね、多いですからね、イベントですよね、毎週末イベントだもん、はい、うん、だから今週末もね、24、25もいろんなのが重なってるわけよ、うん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 、そうです ね、10月入ってからもすぐ祭りありますもんね、うん、また今は言わないけど、24日ね、ぜひ美和さんの、はい、そうです、私ライブなんでよろしくお願いします。あ、まあ、夜9時だからね、で、スタートが8時なんで、はい、まあ、ゆっくりですからね、そうですね、そうそうそう、まだ、はい、イベントはね、まあ、昼間の時間帯とか、うんうん、はい、ちょっと昼間ね、デートを終わらして夕方まで行って、最後にね、はい、うん、ちょっと落ち着いて、でその後、バンターハウスに行くと、そうですね、うん、そこでちょっと昼間のね、うん、このホテルを、そうそうそう、うん、うんうん、こうちょっとクールダウンしながらね、はい、クールダウンしながら、はい、うん、宮さんのいい感じでライブを聞くと、いいね、これもね、ここバンターホストって何人ぐらい入るんですか？ですね、私の場合はちょっとお席に座っていただきたいので、だいたい60人ぐらいかなって感じですけど、立ち見だと200弱、105、まあ、かな、はい、一度なんか学生さんのアニソンライブに呼んでいただいてアニソンを歌ったことがあるんですけど、はい、この時はさすがにすごい立ち見で、はい、中学生みたい な、 なんか制服着てる子とかが一番前にいて、はい、はいとかってやってくれたんですけど、ね、なんか複雑じゃないですなんか。いやでもなんかアニソン合いそうだね、うん、似合いそう、合うと思います。まあ、一度やったことあるんですけどね、はい、その時はなんかすごい衝撃的でしたね、うん、今までない感じ、ね、中学生が目の前でね、うん、もうノリノリだったらね、うん、そうですね。その時はやっぱりあれですか、はい、皆さんもこうアニソンっぽいこうコスプレして、まあなんか それっぽい感じの、はい、髪型とかでやりましたブーツとか履いてましたなんでしょうね。あ、でもいいですね。いや、いいんじゃないですか。それっきりですけどいやいや、今もうね、いろいろ流行ってるからね、コスプレは。うん、はい、もうすぐハロウィンもあるし、あ、そうですね、ハロウィンは来月末か、あと1ヶ月ちょっとでね、うん、もう最近めちゃくちゃ凝ってるからね。いちかさんも何かやるんですか？自分はもうちょっと化粧しただけでもすぐケバくなるんでこのまま岩木宏みたいになるんで、もうそれだけで十分ですよ。はい、もうこのままで、このままコスプレ、はい、ちょっといじるだけでも美和さんになっちゃうんで、髪の毛をカラーつけて、はい、それだけで OK ですよ。いいね、はい、便利です結構、うん、もうこっから見えるさ、はい、美浜の観覧車もよく見えるんだけど、はい、うんうん、観覧車近辺で毎年ね、ハロウィンパーティー、はい、ハロウィンの ね、コンテストやってるんだけど、ね、年々本格的にね、うん、結構金かけてるんじゃないかなっていう、この衣装とかですよね、うん、結構すごいですよね、うん、すごくなってきてるね。あれって賞金とかがあるんですか？そうそうそう。あ、そうなんだ。やっぱり今まではなんかその辺で買ってきたものを着るとかさ、うんうんうん、ちょっとすごい手作り感があったけど、うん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 、今本格的だよね、うんうん、びっくりするね。ネットでもういろいろね、買い物揃えられるからね、みんな気合入ってる。やっぱり全国にそのコスプレイヤーっていうこの、うん、それを商売なのかな、仕事にしてるのかな、うん、はい、そういった人たちもいて、あ、いろんなイベントに出て、うん、その茶壇でやるね、うん、ハロウィンコンテストに、うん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 、東京からとかね、コスプレイヤーとか来てて、でそれでパッて吉本の人たちに目について、うん、で沖縄国際映画祭の、はい、レッドカーペットまで歩いてたもんマジでそれがきっかけでね、やばいですね、うん、だからどこでどうなるかわかんないんだよね、はい、うん、思い切ってだからこうやって出てみたら、ね、あれよあれよという間にこうね、うんうん、そういったところにも出ちゃうし、なるほど、うん、もう全国のテレビにバーってね、うんうん、カメラもどんどん目立つから追っかけるじゃん、うんうん、何がきっかけになるかわかんないですからね。そう、
でもそれに向かっていくのも自分の決断次第なんだよね、うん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 、自分の行動があるからそこに行ったわけだよ。じゃあ皆さん多分行ってますよ、なんかね、うん、来月末多分いますよ、今なんかそういう振りだよねもっと売り込めってそう、今回はあの僕の方からあの、ねはい、出演オファーはい、お願いして、はい、来てもらったんですけど、ありがとうございました、ね、ありがたいことに、ね、ぜひ観光協会、はい、商工観光課頑張りますなんかよく基地の中とかでも、まあ、鳥、はい、ね、うん、とかでもそうなんですけど、なんかジャズライブとか、はい、なんかいろいろあるじゃないですか、はい、音楽結構豊富にやってるじゃないですか、はいはい、そういうのとかもやったりするんですか、はい、まだ私の自分のバンドでやったことないですね、参加したことはありますけど、ね、はい、ね、うん、それもいいと思うね、うん、ぜひぜひ。それはどうしたらいいんですか、リキさん。これはね、またあるんだよ。あ、そうなんです、そういう場所が、うん、ほらね、かっこいいでしょ、うん、それまたね、またあの機会にということで、ここでまたもう一曲ね、はい、お届けしたいなと思いますね、はい、このハッピーハッピーハッピーのアルバムの中から、チキンスープお聞きください。はい、
はい、チキンスープをね、はい、聞いていただきました、うん、可愛らしい声でねえ、うん、いい感じの曲ですね、うん、スーって入ってきますね、おっとりするようなね、うん、いいですね、ありがとうございます。これぜひね、ね、今お聞きしてる方、あ、この歌いいなっていう感じでね聞いてる方は、うん、今週のね土曜日のライブにねぜひ行ってほしいなと思いますね、はい、うん、もうあっという間にもうあと6分ぐらいの ね、今日も早い感じになっちゃいましたけど、はい、他でもねいろいろ活動されてまして、はい、ブセナテラスの方でもね、はい、毎週金曜日、はい、バーシュガーケインの方で、ライブをねされてたり、はい、そうですね、ピアニストのトム稲川さんとご一緒に、はい、リオで歌ってます。毎週金曜日、毎週金曜日ですね、はい、大体何時ぐらいからなんですか。大体9時15分が最初のステージで、次が10時15分です。あ、結構遅いんですね。遅いです、遅めから、はい、できれば泊まりで来られたら一番最高かなと思いますけど。そうですね、はい、落ち着いてね、まあ、そうでなくても、うん、はい、なんかねもう想像できるね、うん、もう ムーディーな感じで、はい、あ、いいですね、あ、ろうそくが灯ったテーブルがあって、はい、で、うん、そうです ね、私フェイスブックとかブログとかでも写真アップしてるので、うん、はい、見てみてください、ね、じゃあ美和さんのこのムーディーな曲を聴いて、はい、部屋に戻って、うん、そうですね、ラブラブみたいな、はい、なんかそのチッカのこの冷たい目何これ。なんかね、リキさんが言うとね、なんか、うん、恥ずかしくないよね。ブセナテラスと、あとは、はい、ムーンビーチホテルですね。ムーンビーチホテルでもね、はい、こちらはサンセットを見ながら、うんうんうん、はい、おー、これもまたいいですね。あ、これはちょっとじゃあ早い時間ね。そうです、ここは、ギタリストの金川哲也さんで、うん、今回のライブも一緒にやってくださるんですけど、うん、てちゃんと一緒にやってます。ムーンビーチは、何曜日の何時からとか、ですね、ムーンビーチホテルはちょっとランダムになりますので、他のアーティストもいて、問い合わせいただいてね。そうです、ホテル のサイトを見ていただければ分かると思います。ね、そんな美和さんなんですけど、はい、もう一度ね、詳しく今週土曜日 のライブの告知の方もまたもう一度お願いします。9月24日、土曜日、場所は那覇市牧師にありますバンターハウスさんの方で、オープン19時夜7時ですね、スタートが夜8時になっています。料金が2,000円、要ドリンクオーダーとなっております。南の島から愛を込めてということで、ミワのオリジナル含めていろいろお届けする予定です。ぜひ遊びに来てください。はい、はい、でお問い合わせの、ね、電話番号がバンターハウスで、はい、098-863-7967 ですね、098-863-7967 ですね、うん、あと美和さんの、フェイスブックとか、はい、美和沖縄でローマ字で、検索していただいて、はい、ぜひ24日、ね、あと4日後の、ね、土曜日8時、はい、ね、ぜひ今日聞かれた、ね、感じの、うん、はい、歌声で、ね、楽しんでいただきたいなと思いますね、うん、ちょっとね、デートの締めくくりでいい休日を、そうですね、皆さんの歌でちょっとね、うん、癒されて、はい、ね、いいと思います。今日本当にね、CM ソングとかもね、みんな聞いてもびっくりね、はい、もうテンション上がりましたよ、ちょっとエネルギー使ってて、ね、もう疲れてます、なんか。あれ本当テンション上がったな、うん、うん、ほら、もうスタートの時よりはもうだいぶ真っ暗になってき て、そうですね、いい感じ、うん、ね、茶壇近辺のもう夜景がね、そうですね、この浮かび上がってきて、いい感じになってますよね、うん、うわね、まあ火曜日の7時、はい、どうなのかな、これから皆さん ね、はい、ね、どういう時間を過ごされるのか、ここでも歌ってみたいですねとか言って、ね、ぜひビアガーデン、ぜひお姉さん、ね、Bサイドでもいろいろ、また姉妹店のね、モンタナさんでもバーで、はい、ライブとかできますんで、あ、ぜひぜひ、ぜひオーナーさんのね、はい、中松智之さんに、はい、お願いしてくださいいいですね、今日なんかちょっといろんなお土産持って帰れますね、今日ね、はい、ね、っていう感じでね、まあこのライブの、24日の、はい、日は、まあ、いろいろイベントも重なってますけど、それ終わってからぜひ、ね、はい、そうですね、那覇のバンターハウスに向かっていただいて、はい、
場所もね、詳しい場所もあの電話で問い合わせしてみてください。はい、あのバンタさんのホームページもありますので、うん、はい、地図なども載っております。うん、那覇市牧師の方になりますね。はい、プラザ21の、はい、地下1階、そうです、沖江通りにありますので、あの辺歩いていればもう、あ、沖江通り、はい、はい、はい、じゃあ分かりますね、あの辺でね。はい、入場料が2000円で、はい、はい、ぜひ聞いてみてください。うん、それで、ハッピーハッピーハッピーのね、皆さんのアルバムから、はい、最後に悲しい気持ち。はい、ね、これは、はい、アルバム作ってくれた時に、あの、うん、もう普天間出身のあのミナちゃんって言って、うん、ディアマンテスのキーボードやってるんですけど、うん、彼女が作ってくれた曲です。うん、すごい、うん。じゃあ最後にね、悲しい気持ちをお聞きいただいて、はい、そのイメージをそのまま持って、9月24日今週の土曜日のね、バンターハウス、スタート20時、はい、ね、みんな来ちゃいなよ、こちらにね、はい、ぜひ行ってみてください、はい、ね、問い合わせ番号もう一回言います。 098-863-7967 098-863-7967バンターハウスさんまでお問い合わせください。はい、今日は本当に皆さんありがとうございました。はい、ありがとうございました。楽しかった。さよなら。ありがとうございます。ありがとうございます。